まだ戦えるぜ。頭んチェーンソーが残ってるからね。バカが！じいちゃんにも教わらなかったか、引き時ってやつをよ。ご丁寧に頭狙ってくれてよ。あんがとな、バーカ！ジジイに教わらなかったか？獣が狩人の言葉信じるなって！